はい、それではこんな感じで削れまして、測ってみるとだいたい1ミリぐらいです。1ミリの厚さになりました。先端で1ミリの厚さが続いているのは2センチとか、もうちょっとね、3、4センチぐらい薄いの続いてもいいかなと思うんですけど、まあ、今回はちょっとざっくりと進めたいので、次に進んでしまいます。で、節とこの薄い部分の間部分がまだできてないので、ここをだんだんなだらかにしていきますね。丸みを持たせるとともにだんだん薄くしていきますね。おお、わあ、やばい、あ、しまった、逆だった、こっちからだ。そうですね、こういう向きだ。あくまで太い方から細い方でした。そうしないと今みたいに裂け目ができてしまいますね。厚さについてはね、こっち側からやっても大丈夫だと思うんですけど、こんな感じでだいたいね、こう全体像が出来上がったところで、あとはもう曲げるっていうだけですね。あとここ先端をね、好みの形に曲げて、曲げる？削っていきますね。これ、まあ、あらかじめ下書きとしてね、あの線のライン、線をちょっとペンとかで書いといた方が、まあ、確実だとは思うんですけど、まあ、今回は大体でね、やりますね。ちょっと丸まりましたね。これもね、先端はヤスリかけてもいいとは思うんですけどね。はい、大体丸です。今回撮影のためにね、ざっくりと進めてますけど、もうちょっと厳密に丸めたいところではあります。はい、ということで、ちょっとこれから曲げる前にですね、一回ちょっとね、ざっくりと作っちゃったので一回仕上げますね。この辺、ここの節の茶色い部分はね、かっこよく、かっこいいので、ね、ちょっと残したいと思います。あとは綺麗に滑らかになるように仕上げます。はい、これで、まあ、なんとなく仕上がったので、あ、忘れてた、ここの角ですね。この角も好みの形に仕上げていきますが、もうちょっと丸みつけようと思いますんで、ちょっと変えてみますね。どうしようかな、丸みっていうか、ちょっと角度つけようかな。一番下をね、キリッとさせるとかっこいいかなと思うんですよね。こういう感じで角度をつけてみました。なかなかかっこいいんじゃないかと思います。はい、それでは茶尺を曲げるために熱湯に数分間つけておきます。それでは曲がらなかったので、今1ミリぐらいの太さをもうちょっと削っていきますね。ちょっと押すとなんかもうペキって言うんじゃないかぐらいな薄さなんで、これで良しとします。はい、それではもう一度お湯につけます。では弱火でいいので茶尺を曲げます。皮がついている方が外側になります。徐々に曲げていきます。ちょっと曲がってきましたね。こんな感じで曲がりました。まだ曲げていきます。折れそうです。できて言いそうで怖いんですが、うん、うん、結
構折れてきたので、でもこれを離すとやっぱ戻ってしまいますので、この後急速冷蔵冷却します。曲げたまま冷却します。はい、どうでしょうか。これでこんな感じで曲がりましたね。これを保管するべく今度固めていきますね。じゃあこれをこのままキープしたいので、今濡れてる状態なので、乾くまで本をこんな感じで乗っけて、重いやつをですね、こちら側にも重いやつ乗せて、この角度でいいかなっていうところを調整しながらですね、こうやって本を何冊か置いて、はい、ということでこれで完成とします。実際はもうちょっとクオリティ上げてもいいかなっていうところはあるんですけど、こんな感じで、簡単に作れるので、皆さんもどうぞチャレンジしてみてください。